祭りでタピオカ屋は何軒あるのか数えてみる。数えていきます。で一番人気っぽいところで飲んでみる。うん誰もまだ人いない人気どうか。でもまだ始まったばっかりで誰もいない。店員さんいないんだけど。店員無人のタピオカ屋。違うよ、まだ始まってないから。飲み放題。そんなかさっきね、そこにもあったけど、そこもね、無人だったね。ネギングスクやりたある。あ、本当だ。ネギングスクやりたい。いいよ。あ、なんかすごい栄えてる。長い。冷凍みかん、冷凍みかん。あ、へぇ、でもやりたい。あ、でもさ、シフォ、シフォなくていい。あ、面白いね。水槽でっかい。すいません、はい、どっちがいいかな。1回お願いします。1回でいいです。うん、次に頑張って。意味やってみる。意味頑張って。この辺行くよ。本気を見せて。こっちに。いいんじゃない。こっちに行くのか。こうやって寄せない。いいよいいよいいよ。いいんじゃない。めっちゃいいよ。めっちゃいいよ。でも乗ってこない。あ、来た。もうダメ。もうダメ。残念でした。ここにもタピオカあって、うん、あっちにもある。5、6軒目だよね。5、6軒目だ。飲みたくなってきた。次やったら買い。今はどこも並んでないね。ね、ガラガラだね。やった、早く飲める。わざと斜めに。おいしい。めっちゃおいしいな。じゃあママもう飲めないじゃん。ママのだよ、ディミのママ。あれ、なんか微妙な顔してますけど。ちょっと微妙なんでしょ、ほんと。タピオカ入ってた。なんか嘘っぽくない。嘘っぽくない。なんか違う。なんか苦いってことあんまり聞かない。あ、まずいってないじゃん。混ざってないもん。さっきのお姉さんちょっと面白かったけど、うん、分かんなくなっちゃった、うん、タピオカ甘いよ。でもね、タピオカちょっと固め、ね、うん、固め甘いよ。これから柔らかくなるのかもしれないけど、うちらちょっと早く煮込み足んないのかな、うん、ちょっと固めだね。残念、6軒目でいいと、いいの見つけたのに。おいしいけどね、6軒目。
だってここに来るまで6件あった、一人に持って、うえーって言ったよ。グミペア。サンディー。